見るときは部屋を明るくして離れてみてね。レディゴー。キラキラキラリ光る夢のかけら探そう。願いを叶えてゆくコツは勇気。Yes。熱いドリンク。はい。何も聞かないけど。君がしょげてるとめちゃめちゃ寂しい。そんな時青空を見て元気の魔法をもらって未来信じよう。メチメチマジカル勇気こそジュエル。みんなハートに持ってる宝石。メチメチマジです。素晴らしいリアル。呼んでみよう笑顔パワー。確かにキラキラキラリ光るイケてる恋探そう。奇跡を起こすためのコツは本気。 Yesやっぱピンクハート。なんか薄気味悪い。ダイアナ様、今度はどこに引っ越したと思ったらこんな北方の海だったんですね。同じ人間としてどうしてあなたたちはダイアナに利用されているの？それでダイアナに会ってどうする気？なんだよ突然現れて。そんなことあんたに関係ないだろ。ついてくんじゃないよ。そうはいかないわ。魔法かけた手前、私にはどうなるか最後まで見届ける責任があるもの。勝手にしな。ああ見えてきたっす。ジュエルステッキか。ええ、リンコ君が聞いた話ではそれはそれはすごいパワーを秘めた魔法のステッキとか。ああ、その存在は以前ラクマージョから聞いたことがある。その昔ジュエルランドが氷河期になりジュエルペットたちが全滅しかかった時。プリプリプルリンプリリズム、オープンジュエルハートエボリューション。先代の魔女がジュエルステッキを使ってその危機を救ったのだそうだ。リンコ君のジュエル手帳とダイアナのジュエル手帳を揃えるとそのステッキは現れるんだね。はい。それで早速ハーブ団が私のジュエル手帳を奪おうとしたんです。ダイアナの差し金か。うん、もう分かっていると思うがジュエルステッキは正しく使えば夢のステッキだが、間違った使い方をすれば悪魔のステッキとなる諸刃の剣だ。もしダイアナがジュエルステッキを手に入れたら国家レベルの災難が起きることは間違いないだろう。だから絶対にジュエル手帳をダイアナに渡してはいけないよ。そんな。これお返しします。私自信ありません。ハーブ団にも危うく渡しそうになっちゃったし。でもこれがないとチャームのままのジュエルペットを元に戻せないだろう。あ、そうだった。安心したまえリンコ君。我々はボディーガードをつけて君を守ることにした。ボディーガード？そう、立脇君だ。立脇さんが？ああ、任せてくれ。この私が必ず君を守る。ってわけで今日からずっとタッキーがリンコのそばにいることになったんだ。なんかそういうことに。今日からお世話になりますが、リンコ君の安全はこの私が責任を持ってお守りしますのでよろしくお願いします。よろしくお願いします。ラルド君も。こちらこそ。いえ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 。いつまで
続くの？ふつつかな娘ですが、よろしくお願いします。ちょっとお父さん、ふつつかな娘って何よ。ふつつかって何？ルビーは知らなくていいの。さあどんどん食べてくださいね。はい、すごく美味しいです。ビールはどうだい？はい、でも今は公務中ですから。なんか緊張感ないんだけど。行ってきます。急がないと遅刻だよ。あいよ。さあ早く乗って。私やっぱり歩いていきます。そうはいかない。今や君は国家レベルの重要人物なんだ。これからはしばらく私の車で送り届けるよ。やだな、葵じゃないんだし。楽ちんでいいじゃん。行こう行こう。もう。あ、葵。ごきげんよう、南さん。ダーネットちゃん、おはよう。おはよう、ソフィー。立脇さん？あとは大丈夫ですから。リンコ？ヤッホー。ルビー？リンコさんどうなさいましたの？それがさ、 3X プラス 4Y イコール 3 プラス 2Y プラス 4X。 あ、どうぞ私のことは気にせず授業を続けてください。そういうことだったのね。それで立脇ちゃんがずっとリンコちゃんのそばにいるのね。そうなのです。立脇ちゃんの今すべきことはリンコちゃんを守ることなのです。ふぅ、それはそうなんだけど、一日中監視って嫌じゃない？確かに。あ、あの雲、ソフトクリームみたい。本当です。隣の雲はリンゴだわ。下の雲はバラの花よ。トール様、トール様、トール様。やあみんな、集まってティータイムかい？はい、そうなんです。お茶は飲んでませんが。細かいことはいいの。トール様はどちらへ？僕はこれから新しい冒険に出かけるところさ。地図にも載っていない北のことを見つけに行くんだ。よかったら君たちも一緒に行くかい？冒険？はあ、汗かきそうだからパスかな。私もちょっと苦手です。せっかくですけど私たちは。はいはい、行きます、行きます。オッケー、それじゃあ行くよルビー。あん、ルビーちゃんって呼んで。トール様、行っちゃった。っていうか何が。あん、ルビーちゃんって呼んで。呼めよ。なんか嫌な予感がするんです。私はストロベリーパイの美味しいお店がいいな。ちょっと飛ばすよ、しっかりついてきて。はい、トール様。まさか女子トイレの中までついてこないですよね。当たり前だ、私もトイレに行きたかっただけだ。あ、おい、オランゲ。あ、その呼び方やめてって言ってるでしょ。あいつ何者だよ。なんでお前と一緒に学校に？そんなことあんたに関係ないでしょ。なんだ。そんなにあのメンズが気になるなら直接聞けばいいのに。そこまで気にしてない。男のジェラシーはみっともないぜ。ゲロッパ。はい、今のところ問題ありません。大丈夫です、リンコ君の手帳も無事です。ってことは昨日からずっとリンコは立脇さんと一緒ってこと？そういうこと。ご飯の時もテレビを見てる時も宿題やる時も。さすがにお風呂や寝るのは別々だけど。はあ、まあ確かにずっと監視されちゃ疲れるよな。でも殿方に守られているというのは幸せなことですわ。ボディーガードに守られてるなんてお姫様みたい。立脇さんは全然王子様じゃないけどね。けど夢見る凛子にはいい機会なんじゃない？え？
いつまでも白馬に乗った王子様なんて言ってないでさ、現実の恋をしないよってこと。南に言われたくないよ。宮本先輩と全然進展しないくせに。面目ない。なんなら私が愛の魔法をかけてあげようか。絶対かけないで。だいたい立脇さんは仕事で私を守ってるだけだよ、はい、ああこんなのいつまで続くんだろう。大丈夫、すぐ解決するよ。そうですわ、元気を出して。ありがとう。あれ、どうも静かだと思ったらルビーは？ルビーならトール様と冒険の旅に出かけちゃったわ。冒険の旅？ルビーちゃんはデートのつもりなんだけど、ちょっと微妙なの。なんか少し心配なんです。そうなんだ。トール様、ずいぶん不気味なところに来ちゃったんですけど、こんなところにストロベリーパイの美味しいお店があるんでしょうか？ん？そんな店はないよ。ですよね。ルビー、あれを見てごらん。ん？この島はね、ある日突然現れた地図にも載っていない不思議な島なんだ。冒険するにはもってこいの秘密のスポットさ。ねえトール様、なんでそんな大変なことしてるんですか？飛行機で崖の上まで飛んでいっちゃえば。ルビー、君は冒険の何たるかを全然分かっていないね。オッケー、じゃあ僕が教えてあげよう。プルプルプリズムジュエリズム、トルマリンジュエルフラッシュ。ファイト一発。まあ、ごま味噌ゆずこしょうかまぼこ、おいしい。ジュエルチャームを宝石店で鑑定してもらったところ、宝石としての価値は全くないと言われました。そのことをダイアナ様は初めから知っていたんですか？その価値なしジュエルがあいつってわけね。ん？私のことは気にしないで。ダイアナ様はジュエルチャームに何の価値もないことを知っていて、私たちを騙して利用したんですか？騙したですって？猫聞きの悪いこと言うんじゃないわよ。少なくともジュエルランドじゃジュエルチャームは立派な宝石よ。でも人間界で価値があるかどうかまでは知らないわ。せーの、ヤッホー、やりましたねトール様。ああ、よく頑張ったねルビー。はい、よく頑張りました。あれ、これってダイアナのお城じゃん。なんだって？どこにいるのかと思ったらこんなところに引っ越してたんだ。よし、早速潜入開始だ。二人だけで？リンコとかラクマージュ様に知らせに行った方がいいんじゃ。ちっちっち、冒険は待ってはくれないんだよベイビー。さあルビーちゃん。あ、待ってトール様。私と縁を切りたいって思ってるならそれでもいいけど、私から離れたら住むところはどうするの？また元の生活に戻るのよ。それあら、借金あるから前よりひどいわね。なんなら家賃をタダにしてやってもいいのよ。私の味方につくか敵につくか、どっちが得かよーく考えることね。あら、誰かがお城に潜入したわ。今のチャイムって警報だったんすか？あ、あいつ、あの白ウサギ。あれ、トール様これ何？いつ見てもムカつく顔ね。一体何しに来たのかしら。ちょっと、かまぼこがまだ残ってるんじゃない？さっきので全部です。今頃のこの子現れてもあのウサギにやるかまぼこはないってわけね。おいしい。あいつらかまぼこを奪いに来たんで。なわけないじゃない、あいつらはダイアナ様をやっつける。おしゃべりはそれくらいに惜しい。ったく、
どうでもいいのよそんなこと。ここまで来たら無事に帰れないんだから。そうですね。開いてるよ、入ってみよう。え、トール様大丈夫ですか？見てごらん、ルビーちゃん。今カッチリって。これは一体誰だろう。おお、大きな顔。天井が。まずい、逃げるよルビーちゃん。ダメだ、鍵がかかっている。で、どうしましょう。なんかどんどん天井が迫ってきてます。ルビーちゃん、僕に勇気の魔法をかけてくれ。ガッティンソジプリプルプリズムキュアリズムルビーキュアリフラッシュ。あれ、何も起こらない。わルビーちゃんのおかげで危機一髪助かったよ、ありがとう。ん、おしぶといのね。ちょっとあなたたち、あのウサギたちを捕まえてジュエル手帳と交換させるのよ。ダメ、これ以上ダイアナの言いなりにならないで。お黙り。ふん、私のパワーを甘く見るんじゃないわよ。ダイアナと縁を切るのよミント。どうしましょうトール様。とにかくここから出よう。はい。うわ、逃げようルビーちゃん。はい、トール様。ドア。クッキョー。ルビーちゃん、こっちだ。はい、トール様。うわ、青じりとソーセージ。青じりじゃなくて青じそです。そうは余計でただのせいじっす。ダイアナ様からあんたを捕まえてって頼まれたの。だからおとなしく捕まるっす。そういうこと。キャッハ。あんたたちに捕まるルビー様だと思ってたんだ。危ない、逃げてルビーちゃん。トール様、逃げるんだルビー。こら、ダイアナ様があんたに話があるみたいだよ。にゃよくやったわよあなたたち。はい、ダイアナ様。これがあなたたちの答えなのね。見損なったわ。結局ルビーちゃんたち帰ってこなかったわね。一体どこまで行ったんだろう。時間になっても帰ってこないなんて、ルビー本当にどこ行ったんだろう。一人でジュエルランドに帰ったのかも。あ、もしかして。はい、リンコ、ただいま。ルビー、一体今何時だと思ってんの。ごめんリンコ。もう本当に心配したんだから。トール様と二人っきりだったからなんか帰りたくなくなっちゃって。私よりトールの方が大事なの。そういうわけじゃないんだけど。うん、まあ。
あのさ、リンコ。え？ジュエル手帳って、どこにあるんだっけ？ジュエル手帳？手帳なら、ほら、ちゃんとここに。大丈夫、取られてないから。もしかすると、偽物かもよ。あ、嘘嘘、冗談。もう。リンコ、ちょっと見せて。はい。ありがとう。あ、ルビー？ねえ、リンコ。うん、何？私、リンコのこと大好きだよ。何？どうしたのよ、いきなり。でもごめん。これ借りてく。え、ちょっと待って、ルビー。ジュエル手帳をダイアナに渡さないと、トール様が。え？リンコごめん。ルビー。こいつを助けたかったら、今すぐジュエル手帳を持ってくるのね。え、ジュエル手帳を？ルビー、こんな奴の言うことを聞いちゃダメだ。うるさい、お前は黙ってな。やめて、ダイアナ。じゃあ、ジュエル手帳を持ってくるかい？それは…やめて、持ってくる、持ってくるから、もうやめて。トール様、今助けに行きます。二つのジュエル手帳が揃えば、ジュエルステーキが手に入る。楽しみに待ってるわ。空のブローチ数えながら歩こうよ。悩みも夢とかも、みんな分け合いながら。手帳は私のもの。さあ、ジュエルステッキを出ておいで。